出会いです。オファーが2つ入りました。1つ目は49万ドルで、2つ目が48万5000ドルのオファーです。2つ目の方が価格は低いのですが、キャッシュオファーなんです。キャッシュオファー。はい。現金一括ですと、バイヤーのローンに関しての心配はいりません。エスクローの期間も20日でリクエストをいただいています。それは非常に魅力的です。しかし、50万ドルの売値に対してあまり低いオファーは受け入れたくありません。では、カウンターオファーを出しましょうか。そうですね。それぞれのバイヤーに我々の売値である50万ドルでカウンターを出してください。わかりました。吉崎さん、それぞれのバイヤーにカウンターオファーを出します。金額はオリジナルの50万ドルです。わかりました。至急バイヤーたちに伝えます。Hello, this is TJ Yoshizaki. The slide is sending a counter offer. How much? The original price, half million. That's ridiculous. Well, actually, it's not. I have an old cash offer from another buyer. Well, it looks like I'll have to have a little chat with my client. I'll get back to you. セラーからカウンターオファーが来ました。オリジナルの50万ドルです。わかりました。あのお家はとても気に入っています。いつまでもこのホテルに泊まるわけにはいきませんし、そのオファーを受け入れます。でも50万ドルが私にとっては上限です。オールキャッシュで大丈夫ですか？はい。わかりました。では、こちらにサインお願いします。Okay, my client offers $510,000, which is $10,000 more than the seller's asking. That's the max that they can go, and I believe it's enough. Okay, I'll get back to you.1つ目のオファーは我々のいいねを上回る51万ドルです。2つ目のオファーはいいねの50万ドルですが、オールキャッシュです。どちらの方が良いオファーなんでしょうか？高い方のオファーがいいに決まってるじゃない。そうですね。51万ドルのオファーは金額的にはお得です。しかし、オールキャッシュのオファーではバイヤーのローンが降りるかどうか心配する必要がありません。日数的にも短く済むというメリットがあります。とても大切な決断ですので、一晩ゆっくりご相談されてください。私は低い方のオファーなんて絶対に嫌。金額がちょっと低くたってメリットの方が大きいだろう。それに、あの日本から来た女性はいい人だ。この家はあの人だったら大事に住んでくれるよ。そんなこと言って相手が若い女だから目がくらんでるんでしょ。何言ってるんだ。金だけが判断の基準じゃないだろう。僕たちには時間だってないんだ。じゃあもう好きにすればいいじゃない。明日から勇気を連れて親の家に帰ります。出会いチームの吉崎です。佐々木さんのオファーが通りました。やった。